はい、どうも皆さん、こんにちはです。オーシャンホーン、前回の続きからやっていきたいと思います。前回ね、蜂蜜を運んで、このゾーラ族みたいな人たちと、まあ、仲を取り戻したというんでしょうか。ギルフォーク族。この先に行けるようになったということで、やっていこう。さあ、早速こっちの階段が登れるね。おう。あれ落ちちゃった。大丈夫これ。正規ルートじゃないぞ。お、ギルフォーク族の人いるね。シルバーバック。こんにちは。洞窟に隠れているんだ。オーシャンホーンがいるからね。やっぱオーシャンホーンいるんだな、外に。危ねえ、危ねえ。こっちの方は特になんもない感じ？結構広いね。なんかありそうだぞ。あ、人がいる。話を聞こう。こんにちは。数世紀ぶりの訪問者だ。数世紀、だいぶだね。他に話できそうな人は、あ、いる。海のエンブレムはどこかって？王宮にあるよ。あ、教えてくれたんだね。王宮か。こんにちは。オール族には昔から好感を持っていたよ。勇者ソーン。誰だ？あ、手助けしたさ。ギルフォーク1の腕前の鍛冶屋が、真っ暗な海溝に潜って最強の武器を作ったんだ。それがサンゴのサーベル。ギルフォーク史上最高の出来と言ってもいい作品だった。よく覚えているよ。勇者ソーンがサンゴのサーベルでシーロークを真っ二つにして終わりさ。だがその後サンゴのサーベルも勇者ソーンも姿を消してしまった。どこで戦うかということで、サンゴのサーベルがあるんだね。それが欲しいな、ね、ゼルダの伝説で言うところのマスターソード的な役割なのかな。お、あんとこにハートのかけらがあるじゃないか。お、すげえ倒れそうだけど倒れないな。どうしよう。とりあえず先に行こうか。お、ギルフォーク族いるね。お、なんか、ひときわ違うやつが。ギルフォーク族の老人。若者よ、私の話を聞いてくれ。はいはい。お。Our people are going through hard times. 今は我が一族にとって苦難の時じゃ。After the catastrophe, 大災の後、アングラー王がお亡くなりになった。海との運命を共にされたのじゃ。なるほど。アングラー王。His thoughts got polluted. 王の心は蝕まれ、王国の衰退を受け止めることができなかった。Then, a man in a dark cape appeared. 黒いマントの男が現れたのはその時だった。男は、なんだこれ、なんとかの品をフィン王女に差し上げた。When the princess laid the gift at her father's feet, a horrible curse broke loose. 恐ろしい呪いが解き放たれた。A breath of cold air blew through the halls of our palace. 凍りつくような風が宮殿中を吹き抜け、時が止まった。あ、凍ってますね。Princess Finn and the palace have been frozen for a thousand years now. はあ、王女も凍ってんの？ I was a young fish back then, only 100 years old. わしはまだ100歳。いや、あなた今何歳なのっていうね。We cannot go inside because the entrance and the palace are frozen. 氷のせいで宮殿に入ることはできん。どうすればいいんだこれ。Our only hope is a treasure hidden in the cavern of fire, but our kind is unable to reach it, and nobody else dares to enter it. 火の大洞窟。そこに私が行って燃やす何かを取ってきて氷を溶かすってことかな。あ、火の大洞窟に入る鍵を手に入れた。やった。この人はオーシャンホーンを倒すと出ておかしたいところだが、いや、私たちの槍では歯が立たん。槍か。槍を武器として使ってんだね。それにオーシャンホーンは陸よりも海に強いんだ。陸に呼び寄せて戦うべきだ。あ、勇者ソーンがシーロークとの戦いで使った手だよ。シーロークっていうのもなんだろう、前のオーシャンホーンみたいなやつがいたんだね。この先、あっと、タコ先輩、いて、タコ先輩、急に出てきちゃった。あぶね。あの野郎。ほっ。よし。コインか。この先も行けそうだな。続いてるぞ。何もなさげ。あ、階段があるじゃん。よいしょ。あー、ここが凍ってんだ。割れそうだけどね、すげえ破片出てるけど。いけないんだね、この先は。火の大洞窟がどこにあるのか。
このギルフォーク族のここの洞窟の中にあんのかな。鍵のマークがあそこにあるから、とりあえずそこ行ってみようか。よっこいそ。さあここら辺に、あっとこっちじゃないぞ、ここの上か。ここ上りのここだよね。ここか。鍵を使う。あ、そこが開いて火の洞窟が上にあるってことかな。よいしょ。ギルフォークの断崖、火の洞窟あるかな。お、雨が降ってきた。どこにあんの火の洞窟。この辺は水浸しだな、完全に。なんもないね。何もないぞ。どこへ行けばいいんだ。この先かな。見えないよく見えない。さあこっちの方行って、お、あ、行っていい。なんだ、え、溺れる要素あった今。この辺から行けんのかな。あ、そこ行けるね。よいしょ。こっち来て、どこにあるんだ火の大洞窟は。よし、ハートゲット。ハートが欲しい。ないか。どこだ。また水。大丈夫か、溺れるぞ。あ、なんでなんで溺れるのそれ。なんか痛い今水中に。あ、スイッチがある。そこが開く。あ、時間でなるやつか。あ、この上登っても何の意味もなくない。はいはい、やって、でこの上登ると。弓矢でなんかやんのかな。いや、何もなさそうだぞ。ほ、あ、あそこに的がある。かなり薄いけど。ほ、よし。来たー。見逃さなくてよかったー。よいしょ。さあ、この先だ。やあ、サリー。誰だ？お、古い要塞が発見されました。よいしょ。ハート取って。雨だと全然見えないね、これ。お、あ、ここだね、火の大洞窟。これ何に使うんだ。あ、ブラッドストーン。テイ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 。シャゲット。さあ、こっちですね。来た、火の大洞窟。うわ、赤い。あ、こいつを。あ、乗っちゃダメなんだ。オッケーオッケー。お、ボタンが、うわ、なんだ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 あれ。何あれ。あれ、どうやんのこれ。あ、ミスった。おそらく、こうして、あれ、これどうやんの。あ、こうしてこうか。オッケー。危ないし、やろ。これ多分爆弾で壊せると思うんだよね。よいしょ。ドーン。あれ、時間差でいけんだ。ほっ、ほっ、爆弾ゲット。他にはハートか。危ねえ、危ない危ない危ない。よし、しっかりとして、しっかりとした腕があれば火を遠くまで届けられる。そんな腕ないわ。よいしょ。何かアイテムが必要っぽいですね。こっちの方にあんのかな。お、宝箱があるぞ。よいしょ。オープン。矢をゲット。ってことはこの先で矢を使うのかな。よし。さあ、道が二つあって宝箱がもう一つある。あ、違う、ミスった。よいしょ。お、矢ゲット。
いや、使うんだね、やっぱこの先で。さあ、こっち行ってみよう。お、宝箱。ゲット、爆弾。ってことは、この辺に爆弾を使えってことか？ドーン。何もないか。奥に道がありそうだけどね。さあ、こちら行って。うわ。トゲトゲ先輩、あ、引っ込んでくれた。よいしょ。危ない危ない危ない危な、あの野郎。あれ？こいつ爆弾でも倒せないんだけど。IT。後ろか。あれ？こいつどうやって倒すの？あれ？ちょっと待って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 。これは厳しいな。危ない危ない。こっち行こう。お。誰んちだこれ。あれ？なぜ扉だったんだあそこ。扉である必要がないぞ。なんだ？古いブーツかい。いらーん。よいしょ。樽ぶっ壊してコインぶっ壊す。あ、樽も火のところにやれば燃えるんだ。危ない危ない危ない。こっち行こう。こっちに火をつけろ。こっちに火をつけろ。ほら、こっちだ。あ、IT。よし。よしよし。こうするしかない。熱い。死ぬ。この辺のハート。ハート欲しいんだけど。ほ。よし、ゲット。あ、宝箱がありますね。よいしょ。オープン。お。ねえ、これ。綺麗なネックレス。100円ゲット。いいね。このゲームで100円ってかなりでかいよ。あ。外か。外に用はないんだよな、まだ。よいしょ。あ、入り口まで戻ってきた。行ってないとこいっぱいあるはずだからもう一回行こうよ。さあさあ、あそこの宝箱だ。あっち！ちょ、マジで。マジで熱い。あっち！じゃあ、やばいやばいやばい。あ、下に降りれない。とりあえずまっすぐ行って。ここだよね。ちゃんとした手があればってどういうこと？弓矢を使えってことかな。ほ、あ、そういうことか。ほ、よし。いやー、ゼルダの伝説やってた私にとってはもう簡単なギミックですね、これは。危ない。あ、やばい。あ、そっちじゃない。あ、これどうすんの？そこに魔法を落とそう。ほ。あ、爆弾が落ちてきた。あれ？スイッチ押された？この先行きたいんだけどな。行けないよね、これじゃ。戻るか。どうすればいいんだ、あれ。落ちても、上がってくる道がないぞ。この先に行きたい。あ、 IT。 あれ、どっからこれ。よいしょ。よしよしよし。これで体力も回復した。ここ一回スイッチ押した方がいいのかな。あ、危ねえ。よいしょ。あっち。いや、どうやって倒すんだあれ。無理だ無理だ。よし、とりあえずこっち行って、この先だ。あれ、いや、これミスったな明らかに。どうしよう。ほっ、一旦城の外に出た方がいいのかな。いや、待てよ。ここに取ってない宝がちょっとあるよね。
あれどうやんだ。とりあえずこいつを誘導してここに火をつけてもらおう。さあ来い。そっちじゃない、こっちだのどうにかして当たらない方法はないかな、これ。あっ、いや、ノーモーションであいつ当ててくるな。よし、来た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 。空箱オープン。爆弾、爆弾をどっかで使うんだろうね。よし、とりあえずこっち行って、外に出ても意味ないかな、これ。どうにかしてあそこをやり直す方法があるはずなんだけど、なかったらもう終わったよね、これ。よいしょ。さあ、こっから上行って外に出られると。よいしょ。どうしたらいいのこれ。どうしたらいいんだ。まずは向こうの岸まで泳ぐ必要があるな。ほいさ。なんなのその水中ダメージは。怖えんだけど。謎の水中ダメージ食らうんだけど。よし、大丈夫。こっちかな。よし。ここ来て、どこだっけ？こっちかな？よし。こっち来て、ここだ。ここ来て、で、ここだ。火の神殿。火の大洞窟。ただ最初と何も変わってなくないか、これは。どうにかしてあそこ行かないとね、これまずいよね。あの上も行く方法見つけてないしな。こっち行くでしょ。ここだよね、問題は。どうすんのこれ、マジで。IT。いや、最初のブロックあそこに落とした時点でこれもうちょっと終わってんのかもしんない。済んだな、これ。ここを爆弾で壊せましたね。さあ、先行こう。よいしょ。ここを上登って。で、どうなる？よいしょ。あ、そんでここに来るんだ。はいはい、これ戻して。で、ちょっと上の方行ってスイッチか何かあるね。これでそこが開く。で、よいしょ。ここにはめ込めるかな？無理か。この状態だね。こっからあとは周りのブロックをポンポンと落としていけば、先に行けるはず。よし、戻ろう。あそこ。壊せたんだね、やっぱ。さっき爆弾投げたけど壊れなかったんだけどね。もう一回投げたら壊れたね。よいしょ。さあ、ここ上登ってって。よいしょ。この主人公名前ないのかな？誰なんだろうね、この人。よし。こっち行けるな。こっち行って、おそらく鍵かなんかをゲットできるかな。よいしょ。お、鍵だ。この鍵を使って正面を開けると。正面いけるよね。あ、いけるね。ほい。で、これちゃんとね、ここ落としてこ。 OK。 はい、オープン。お、セーブポイントだね。ここは一気に駆け抜ける。 IT、 ちょっとめっちゃくるんで。あ、あ、ちょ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 。よし。お、宝箱がある。怪しいね。よいしょ。新しい武器かなんかを。お、BGM 付き。来た。なんだこれ。火の魔法。お？お、Y で火をつける対象を選べるぞ。なんだこれ。
これであの氷とか割っていけるってことか。なるほど。さあ、では外に出よう。あっち。あっち。さあさあ、こちら。おいしょ。また雨が降ってきた。見にくい見にくい。でだよね。この辺にあった氷を割ってみようか。溶かすっていう風な言い方が正しいかな。どっちだ？どこだ？この奥か。さっき泳いでたとこだよね。この奥だな。さあさあ、イカ先輩が出てくるはず。来た。タコ先輩かな？あれ、イカなのかな？あいつ！あいつ！やるな。さあ、これで、ポチッとな。あれ？あ、溶けた。溶け！よし。なんで丸太になったんだ、氷が。お？トゲのある橋と箱をうまく使ってもうくぐれ。何？トゲのある橋と箱？お、箱があるね。これを使えってことか。よいしょ。トゲまずトゲに沈めておいた方がいいのかな。あ、なるほど。トゲに沈めろってことだ。ただあの上はどうやって行くんだ。ん？上に行く術がないぞ。どうする？トゲのある橋？ここ、あ、そこ渡れんの？渡れていいのそれ。よし。ほい。これで開くから。オッケー。開いた開いた。トゲのある橋ってそういうことか。さあ、こちら行って。お、入り口が見えてきたんじゃないか？ここだよね。すっげえ凍ってる。どっかを溶かせば、あ、レバーが凍ってるね。ここを溶かそう。お、500メートルも泳いだんだ。スミヘビ。さあ、火をつけて、ポン。オッケー。これで、よし。これで先行けるでしょ。さあ、泳いで、泳いで。よいしょ。さあ来た。お、氷の宮殿大広間来ました。はい、そんなわけで今回のオーシャンホーン火の魔法が使えるようになったということで、終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。次回の動画もお願いします。